おい、ユージョ。聞こえなかったのか。ユージョ。なんで全然反応がないんだ。よし、もっと近づいて声かけるか。ユージョくん。あ、やっと気づいたか。そんな耳のそばで呼ばれたら気づくに決まってるだろう。だって全然声かけても気づかないからさ。あのね、いくらなんでももう少しマシな気づかせ方ってものがあるだろう。ごめんごめん、でも心配したぜ。何かあったのかよ。ずいぶんぼーっとしてるように見えたけど。そうかな。ちょっと考え事してたからさ。考え事してたからか。最近ユージョこういうこと多いんだよな。数日前、魔獣討伐依頼達成後の帰り道。キリト先輩、ユージョ先輩、この辺りで一度休憩を入れませんか。そうだね、ちょうど腹も減ってきたし、町までまだ距離がある。私たちお弁当作ってきたんです。おお、それはありがたい。なあユージョ、休憩しようぜ。ユージョ。あの、ユージョ先輩。ごめん、もう一度言ってもらえるかな。今から休憩しようって話になったんだよ。町まで距離あるからさ。そうだったの。分かったよ、じゃあそうしよう。それじゃあ僕が地元の人に報告してくるよ。ああ、よろしく。あのさ、二人にちょっと話があるんだけど。なんですか。最近の遊女って変じゃないか。変というか、たまにどこかを向いて呆然としておられますね。あ、そうか、やっぱり相場好きのティーセが言うなら間違いはないよな。私も街でユージョ先輩にご挨拶した時、ご返答がなかったことが数度あります。そうか、かなり重症だな。どこかを向いて呆然としているなんて一体どうしたんだろう。私もずっと先輩と一緒にいるわけではないんですけど、何度か見た感じだと先輩は北の方角を見ておられるような気がしました。北？ああ、そういえばさっきも北を向いていたような気がするな。ユージオ先輩、一体どうしちゃったんでしょう。あの、なんだロニー。それって海峡症ではないでしょうか。海峡症？そうかも。だって北にあるルーリットの村が先輩の故郷だもんね。故郷？あの、海峡症はつまり故郷を懐かしがって寂しくなったりする気持ちのことなんです。はい、私たちも学院に入って数週間経った頃は、でも同室のみんなも同じ状態になってて、そういう状態のことを海峡症って呼ぶと知ったんです。なるほどな、海峡症か。つまりリアルワールドの言葉で言うところのホームシック。確かにユージョがそういったものに陥る可能性は大いにあり得る。ユージョは故郷から2年近く離れて暮らしたのだから。キリト？まずい、俺までぼーっとしてしまった。ああ、ごめん、今度は俺が考え事をしてたんだ。そういえばユージョ、さっきも北を向いていたよな。本当に海峡症なのだとしたら対処法はただ一つだ。ユージョ、ルーリットの村に行くぞ。え、どうしたの？とうとう。いや、なんか急に里帰りがしたくなったんだよ。ああ、俺の里じゃなくてユージョの里だけど。なおさらよくわからないよ。セルカの身に何かあったとか。いや、セルカからそういう話は聞いてないよ。今回はただ田舎の新鮮な空気を吸いたいみたいな感じかな。なんか変だね。変じゃないぞ。よし、ユージョ君、早速だが里帰りの支度をしたまえ。支度といっても長いはできないよ。
対策本部からいつ討伐要請が来るかわからないだろう。ああ、わかってるよ。あれ、故郷に帰れるのにあまり嬉しそうでもない。まあ、照れ隠しかもしれないし、とりあえず行ってみよう。この森を抜ければルーリットの村だ。意外と早く着きそうだよな。ユージをまた黙ってる。故郷に帰ってきたっていうのに。あ、川だ。どうしてだろう。少し懐かしい、この川。まるで誰かと一緒に遊んだような。ユージを、少し歩き疲れたし、村に着くまでにちょっと休まないか。まあ、いいよ。やっぱり川の水うまいな。たくさん歩いたからか喉が渇いたよね。なあユージオ、村に着いたら久しぶりに実家に顔出してみたらどうだ。こないだルーリットの村に行った時も結局顔出さずじまいだったじゃないか。僕が帰ってきても喜ぶ人はうちにいないよ。英氏として給金を実家に送っているならまだしも、僕は自分の夢を叶えるために、つまり家族じゃなくて自分の人生を選んだんだ。稼ぎ手にもなれなかった僕を恨むことはあっても歓迎することなんてないさ。本当にそうかな。案外話してみたら雪解けになる場合だってあるぜ。アスナもお母さんと少し距離があってうまくいってない時があったんだけどさ、本音で話してみたらちゃんとお互いのことを分かり合えたみたいなんだ。アスナにそんなことがあったんだね。なんだか意外だな。でも僕はまだ話さない方がいい気がする。兄さんたちも僕に対してはいろいろ思うところがありそうだから。ああ、そっか。じゃあ今はまだやめといた方がいいな。ううん、大丈夫だよ。それに僕のことを心配してくれたんだよね。ああ、ちょっとな。どうして実家に顔を出さないんだろうって思ったから。もう数年ぐらい経ったらみんなと話してみるよ。あ、そうだな。なんだか喉が渇いちゃった。僕も水を飲もうかな。ね、ああ。ユージは家族については複雑な思いを持っているんだ。里帰りって言えば家族に会うのが定番だと思ってたけど、ユージにとっての故郷は家族ではないんだ。それじゃあ一体ユージは何を故郷だと思っているんだろう。また村の方向を見つめて黙っている。まったく、こんな川ギリギリに立ってぼーっとしてるなんて、いたずらされても知らないぞ。よし、後ろからそーっと近づいて背中を押してちょっとだけユージを驚かせてやる。えい、ん、どうしたのキリト。なんでこのタイミングで振り返るんだよ。押しかけた手がもう止まらない。ドアはなんで押すの。いや、お前こそ服つかむな。あ、足踏み外すから。だってそうしないと僕が落ちる。もう体の中心がおかしく。離せ。でこー、おい、なんでいきなり押したんだよ。びっくりさせようと思っただけだ。断じて脅す気はなかった。へえ、意外と勢いづいた。君は自分の力の加減もできないのかい。あれは完全に僕を落とす気だったとしか考えられない強さだったよ。友情だって俺の服全力で引っ張っただろう。あれがなきゃバランス、あ、じゃなくて体の均衡を崩して落ちてない。あれこそ俺を道連れにする気満々の強さだったぞ。ほら、この服見てみろ。そんな証拠を持ち出してくるなんて卑怯だぞ。第一、川に落とされそうになったのに何かをとっさに掴もうとしない人間がいるかい。明らかにこれは君が悪いよキリト。反論できない。確かに仕掛けたのは悪かった。ごめん、
まったく、君はいつもいたずらっ子だけど、今日はちょっとやりすぎだよ。ねえ、何かあったの？それはこっちのセリフだ、ユージよ。え？最近ずっと人の呼びかけにも気づかず、北を見てひたすらぼーっとして、海峡症にかかったのかもしれないって思って、正直めちゃくちゃ心配だったんだぞ。ごめん、ちょっと聞いてもいいかい？は？いや、故郷が懐かしくなって憂鬱な気分になる症状みたいなものだけど。そういう症状にかかったことはないかな。村を懐かしいとは思っても、帰りたいって思うことはそんなにないし、さっきも言ったけど、実家に帰ったって居場所があるわけじゃないからね。じゃあなんで北を見つめてたんだよ。わかった、教えるよ。僕が何を見つめようとしていたのか。自分だけの秘密にしようと思っていたけど、あまりに君を心配させちゃったから。ギガスシダーがあった場所か。ああ、そうだよ。僕が目を凝らして見ようとしたのは。でももうここにはギガスシダーはないじゃないか。わかってるよ。正確に言えば、切り倒されたギガスシダーの跡地を見つめようとしたんだ。切り倒された跡地を？ああ、君と出会って剣を学び、ギガスシダーを切り倒したのが僕の旅の始まりだった。ギガスシダーのない光景を見ると、アリスを取り戻すために旅立つと決めた時の覚悟を思い出せる。だから僕は時々遠くからでも切り倒された後のギガスシダーを探して自分を戒めているんだ。戒め？うん、必ず僕はアリスを取り戻してみせる。なるほど、つまり海峡症じゃなくて、ユージョは自分を戒めていたってことか。ああ、僕はアリスを諦めない。もう何やってるんだよ。だって水に濡れたまま歩いてたんだぜ。寒気が。本当君はしょうがないな。なあ、セルカの作ってくれたあったかいシチューが食べたい。これって海峡症かな。それはただの食い意地だよ。君も僕と一緒で海峡症にはかかっていなさそうだね。そうか。でもさ、ユージョは本当に故郷が懐かしくて寂しくなったりしないのか？キリト、僕は君と一緒にいる限り寂しい思いをすることなんてないさ。あ？それはね、僕にとっての故郷はキリト、君がいる場所なんだ。